やりました。あーもうまつりじゃ、今日はたらふくじゃ。これでいいですか。はい、40メーターだけ。よっ。はい、入った。来たよ。なんだ。これ。サバか、エソか。あ、エソでしたあんな表層でエソ食う？ちょっとエソお願いします。みなさんこんにちは、スラッシュテスターの山岸です。今回はなんとこちら海にやってきました。実はバスだけじゃなく海にも現れちゃう。なんでかって、秋の収穫祭が行われてるからね。こんな昭和からバリバリの青もんが釣れちゃうっていう情報を聞いたら行かなきゃ損でしょう、ね、今回はこのドリームシーフで夢掴んじゃおう。じゃあ行ってみよう。今日は、青もん狙いで、淡路島やってきました。大阪湾に比べると淡路方面、潮戸シーンでね、青もんも、活性も高く魚影も濃いんで、今日はちょっと、目白クラス釣れたらいいなと思います。さあ来るか。朝一水面でね、結構ベイトがピチャピチャしてるんで、トップウォーターもいいんですが、そこまで、スーパーボイルじゃないんで、ちょっとレンジ、潜らして、探ってるんで、こういった、ね、ミノーでちょっと潜らして、綺麗に一定の取れ、コースを巻いてくるように、してます。今日はキャスト練習や。来た。これはもっと餌やぞ。これは青もんやな。あ、よいしょ。ちいはまや。はねんなはねんなよ。今のもね、朝の、地合いということで、表層付近はね、ミノーでちょっと早巻きで巻いてると、ゴンと、この青もんがひったくってくれて、いい引きを楽しませてくれました。ドリームシーフ、いい仕事してくれました。とりあえず1本。青もん、たまらんばい。だけど軽い。お、なんか引かへんけど、なんやこれ。サーフィン状態で来たぞこれ。ちいはまや。よいしょ。
よし来た。さあ来た。青門祭りじゃ。今も、結構青門の、回遊が入ってきてて、そこにまた美濃早巻きで巻いているとドンとこの青門来ちゃいました。やりました、青門祭りじゃ。今日はたらふくじゃ。バスから次はハマチに出世じゃ。まあ、今日使ってるタックルは、ライトショアジギングモデル、ね。まあ、ライトショアジギングモデルといっても、まあ、ソルトウォーターバースタイルなロッドで、まあ、一応ねジグもね、7g から 60g まで、投げれるようなロッドになってます、ね。まあ、ドリームシーフっていうんですけれども、まあ、2機種あってML と ML プラス、ね。今使っているのは ML。まあ、今使っているルアーがちょっと軽めなルアーなんで、まあミディアムライトで、まあ、あんまり当たりをしっかりとショートバイトでも吸収してティップがいい仕事してくれるんで、まあ、これでまずやってます。まあ、もう少し日が昇ってきて、魚のレンジも下がってきたら、もうちょっと硬い方の ML プラスでもう一度、ジグをしゃくっていきたいと思います。はぐれ青門純情派、はぐれ青門けん。さすがにもこんだけ日が昇ったらいかんか。よし、はい、じゃあね、日も昇ってきたんで、ポイントを移動してみたいと思います。次の収穫祭はどこでやってるんじゃ。でい、それでは、今回使用しているタックルの紹介です。こちら、ドリームシーフ、スラッシュの、ソルトウォーターバースタイルなロッドということで、まあ、コンセプトは、ライトショアジギングをやりやすいロッドできています。まあ、素材はナノアップカーボン使用することで、まあ、強度と軽量化を実現しています。まあ、そうすることで、快適に、ロッドを操作することができます。ではまずこちら 93ML、 ジグウェイトが 7g から 50g、 ヘビーウェイトミノーや、まあ、30g 前後のジグをしっかりとしゃくって操作するのにちょうどいいティップアクションになっているので、まずはまあ、主なライト系のルアーを使うときはこちら、そして、982ML プラス、ルアーウェイトが 20g から、60g と、ちょっとこちらは、ヘビーアクションになっているんですけれども、まあ、40g 以上のジグをしっかりと遠投して、しっかりしゃくる動作を、快適にできるような、バットパワーとティップアクションになっています。2本持って秋の収穫祭行ってみよう。今回使用したラインの紹介です。こちら、ゴーセンさんのドンペペ ACS、 その名の通り、アドバンスカラーシステムを搭載することで、次のカラーを予告するようなマーキングになっています。そして、まあ、旧ドンペペと大きな違いは、白抜きにすることによって、まあ、サゴシなどの白抜きに向かってくるような魚からのラインブレイクを防ぐことができ、なおかつ強度も 20% アップということで、大物とのやり取りも安心してできちゃいます。ドンペペ ACS を巻いてでっかい青門狙っていこう。はい、では移動してきました。こちら向こう側一文字、夕方の地合いを狙ってサゴシ、タチウオ、青物狙っていきたいと思います。はい、ではこちらのメタルジグ 40g 使用して、まあ、ライトショアジギングやっていきたいと思います。ジグ軽い力でこのまま振りかぶって
投げてもらえば 40g もあるんで、ハルト彼方に飛んでいきます。まあ、基本的にはジグをそこまで落として、P が ACS のマーキングですごく見やすいですね、濁ってても。でジグがボトムにつくと、まあ、そこからリズムよく巻きながら竿をしゃくっていきます。で、ある程度ジグが上がったら一旦また、ベール倒して、起こして糸をジグを沈めていきます。まあ、これの、まあ、繰り返しで、まあ、手前 10m ぐらいまではこれの繰り返しで、まあ、まずは魚のいる層を探っていきたいと思います。まあ、ライトショアジギングなんで、まあ、皆さん思っているような、ショアジギングとは違うように、まあ、軽めの 20g、30、40、50、まあ、60g といったジグの範囲で、まあ、軽い力で、まあ、竿もパワーあるんで、本当軽くしゃくり上げながら、まあ、ロッド、リールを、ね、半巻きぐらいしながらリズミカルに、ね、巻いてきて、まあ、あとジグの重さなんかはもうこのフィールドの水深であったり、その日の潮の流れの速さだったりで、変えていただいたらいいかと思います。ここは、まあ、ある程度沖もね、はい、今、だいたい 22-23g ぐらいのジグで、そこからね、ゆっくり上げて、どちらかというとホールをねちょっと長めに取るような形でやると、まあ、ちょっと小さいですけど、昭和時期で立ちを釣れました。サウはね、この今日一のドリームシフです。まあいろんなアクションで誘ってもらったらいいかと思います。これといって、決まりはないんで、まあ、その日フィールドにあったその日のしゃくりをいろいろやっていただいたらいいかと思います。で、肩肘張らずにもう軽く、ライトなんでね、ライトショアジギングなんで手軽に楽しめちゃうんでね、まあ、イメージとしては竿をしゃくればジグがこうひらひらっと上がって落ちる。で、まあ、ここをだいたいジグが、ね、落ちていってる最中にガツンと持っていったりっていうあたりが多いんで、まあ、フォール最中は結構神経集中しながらあたりを取ってください。特にね、あとサゴシとかタチウオなんかが回ってる時なんかはこまめにね、リーダーはチェックしておいてください。結構ザラザラになってたら結構その付近に魚がいてる証拠なんでね、これで、魚1本取れるか取れないかも変わってくるんで、はい、ボトムついた。ライトフケ取って大きく持つ、大きく、まあ、ちょっとあんまり速い動きに反応しない。なぜかというと結構見てもらったように、水がすごく、濁ってます。なので多分魚もそんなにジグ見えてないかなっていうあくまで予想なので、まあ、ちょっと大きめのストローク取ってジグを大きくアピールして魚に気づかせたいと思います。あとライトショアジギングにおいてやっぱりこの P ライン、使うんですけども、まあ、普通のキャストをしちゃうと、ね、ガイドに糸が絡まったりするんで、まあ、基本的にはペンデュラムキャストっていう、まあ、ほぼほぼこう糸こんだけ、垂らしを多めに取っていただいて、まあ、ルアーの重さを乗せて振り子のように振って、そのままルアーを沖に
持っていくっていう感じのキャスト方法でやっていただいたら、糸絡みもすごく減って、なおかつ、まあ、余計な力も入らないんで、しっかりルアーを飛ばすことができます。一回やってみますね。ほんと軽い力で 40〜50m を飛ぶんで、皆さんこのペンジュラムキャストフィールドでね練習して得得してください。お、ちゃうかけど、多分あれはね当たってますよ、うん、あんまり潮が流れてないんで、多分40じゃなくても、まあ、30g でも全然そこは取れると思うんで、であとジグが軽い方が、しっかりとルアーがひらひらひらっていう時間も長くなるんで、まあ、そのあたりも考慮しながらちょっとジグは、チョイスしていってもらえたらなと思います。ちょっと 40g で反応なかったんで、この次は 30g の濁りも意識してピンクゴールドで、なおかつこのジグ結構ひらひらひらでゆっくりとボールスピード長いんで、これでちょっとやっていきます。あと着底がわからないときなんか、ちょっとこう糸を余分面出して90度ぐらいに糸をフケを出してあげれば、糸のたるみで着底したかどうかっていうのもすごくわかりやすいんで、まあ、参考にしてもらえたらなと思います。お、立ち。はい、お疲れ様でした。今回は秋の大収穫祭ということで、朝から青もん塗られてきて、まあね、朝一でツバス、ハマチ、ね、2本取れて、こちら向こう一やってきてね、なんとか清松さんもタチウオ2本取られてね、まあだけど悔しい、タチウオサゴシ1本、いや2本3本取りたかった。だけどまだまだね、これから秋の大収穫祭は残ってるんでね、このドリームシーフを使って皆さん、ライトショアジギング楽しんでいっていきましょう。ではありがとうございました。